ペンパン。はい、どうも、トラジローです。今回はですね、超初心者向け敵の攻撃の避け方ということで、結構ね、最初ボスの攻撃とか、いろんなギミックがあると思うんですけど、そういった攻撃の避け方がちょっとどうやったらわからないという、まあ始めたてでね、初心者の方向けの動画となっております。今回そのボスの攻撃を避けていくんですけど、そのギミック一つ一つごとにどうやって避けたらいいのか解説していきたいと思います。ではどうぞよろしくお願いします。さあ早速やっていくんですけども、まず AOE と呼ばれる攻撃の行き方です。 AOE というのはこういったオレンジの範囲が現れて、そこを踏まないように避ける、これだけで OK です。これがね最も多いと思うんですけども、はい、出ました。これを踏まないように避けるだけで、次続いていきます。次はこういったパターンの AOE 攻撃もありますね。ああいう隙間を狙って避けましょう。はい、もう一度スローで見てみましょう。わずかにね隙間があるんで、ああいったとこに回避して避けると、いろんなパターンのね AOE があるので攻略していきましょう。はい、続いて、視線攻撃です。ああいった特殊なアイコンが現れるんですけども、こういった目のアイコンが現れて、こういう場合は反対を向いて避けるようにしましょう。詠唱完了と同時に判定が下って、はい、これで回避 OK です。次に百雷という技なんですけども、こちら、頭の上にマーカーがついてます。これはそのキャラクターを中心とする範囲攻撃が来るんで、味方と被らないようにこのように3回して避けます。味方と被らないようにします。で、次に頭割り攻撃ですね。これはパーティー全体でみんなでダメージを受けて、ダメージを分割するというものです。一人で受けると確実に床ペロしちゃうんで、こういう風にみんなで受けます。これね、ちょっと他にも様々なパターンがあって、2つ出たりするときあるんで、そういうときはパーティーが8人ならば4対4に分かれたりして処理します。これは、単純な範囲攻撃ですね。全体範囲で続いていきます。次はこれ、床範囲ですね。敵の詠唱完了と同時にキャラクターを中心としたところに床範囲が出ます。これはね、そこを踏まないように動いて避けます。で、次に続いてこのまま遠攻撃、遠処理ですね。この円、オレンジの円になんか棒みたいなものが立てる、これがいわゆる遠ギミックっていうんですけど、これはね誰か1名もしくは複数で踏みます。あえてその中に踏んで処理します。これ踏んでないとパーティーが全滅してしまう可能性があるんで、これはギミックに合わせて処理していきます。続いてこちらタンクロールの専用ギミックになるんですけども、雑魚がね途中強雑魚っていうのが出てきたりする時があります。これは2人タンクがいる場合なんですけども、 MT と ST っていうのメインタンクとサブタンクに分かれて、それぞれ雑魚を引っ張って処理します。続いてこちら黒床範囲ですね。これはちょっとゆっくり見てみましょう。自分のキャラクター足元を中心に、円が発生します。このようにそれが徐々に広がっていくんで、それを避けていきます。最初は、ね、味方と被ってると避けやすいです。次に、複雑な AOE 範囲攻撃、こういったものもあるんで、まあ、ギミックにね柔軟に対応していく必要があるということでございました。はい、ちょっとね結構スピードでいっちゃったんですけど、今のが、初心者向けの攻略ギミックになります。最初、序盤、まあ中盤ぐらいまではね、ずっとこのようなギミックが、いろんなパターンで出てくるんで、今のをとりあえず押さえておけば、とりあえずはね、攻略は可能だと思いますので、ぜひ参考にしてみてください。それでは今回以上になります。ご視聴ありがとうございました。また会いましょう。